9月21日の誕生花ホトトギスを紹介します。ホトトギスは独特な斑点模様の花を持ち、秋の訪れを告げる花として知られています。特徴、葉は緑色で楕円形からやや細長い形をしており、表面には細かい毛が生えています。葉の円は滑らかで茎に沿って母性します。白地に紫色の斑点が入った花を咲かせます。花は百合の花のような形状をしており、花びらは6枚、花の直径は約3から5センチメートルです。茎は直立し、高さは50から80センチメートルほどになります。茎の節々から葉と花が伸びます。開花時期は9月から10月の秋です。花言葉、永遠にあなたのもの。ホトトギスの美しい斑点模様と落ち着いた色合いがこの花言葉の由来です。秘めた思い、秋の深まりとともにひっそりと咲く姿が秘めた感情を表現しています。優雅、洗練された花の形と模様が優雅さを象徴しています。歴史と文化、ホトトギスは日本や東アジアを原産とする多年草で、日本の山野に自生しています。名前はその斑点模様が鳥のホトトギスの胸の模様に似ていることに由来しています。また日本の秋の風物詩として和歌や俳句でもよく読まれています。育て方、植え付け場所は半日陰から日陰を好みます。直射日光が当たりすぎると葉焼けを起こすため、木陰や建物の北側などが適しています。排水性が良く、腐葉土を多く含んだ土壌を好みます。湿り気のある土壌が最適です。水やりは表土が乾いたらたっぷりと水を与えます。特に乾燥には弱いため、夏場は適度な湿度を保つことが重要です。成長期には緩効性肥料を定期的に施します。開花期には特に注意して追肥を行うと花つきが良くなります。まとめ、庭や鉢植えで楽しむことができ、秋の景色に独特の風情を加えます。和風庭園やシェードガーデンに適しています。ホトトギスの花は切り花としても利用され、茶花としても重宝されます。ホトトギスはその独特な美しさと秋の風情から多くの人に愛されています。シェードガーデンや和風庭園でその魅力を存分に楽しんでください。